70メーター。多分今から駆け上がりやから朝なっていくから気ぃつけよう。一気に30メーターぐらいまで駆け上がるはずやから。すごいむちゃくちゃ映ってるハマチが。ハマチだらけ。なんで釣れへんのかわからん。どんどん朝なってんで気ぃつけよう。今50メーターまで来た。巻いて巻いて、根がかったんじゃんそれ。巻いて巻いて巻いて。あ、食った。食った。うん。お、食ったぞ。あ、取れちゃった。取れたわ。もうちょっと頑張って。ありがちゃんも取れてるみたいで。いいな。頑張れ。取れちゃったわ。うわ。さらにさ、よかったかな。お、いいね。Speaking of back. またか。あ、うまく。頑張れ。しんどい。あ、いや、一番ややこしいところに入った。ああ、根がかっちゃうよ。あかん。無理。取られてるやんか、ええとこ。しんどい。ここまでやらな。最高。わあ、もうやっぱり交代に行かないと。平場。交代交代。はいはいはい。コンビプレーヤー。気ぃつけな。どんどん朝なってるから。ハマチやろ。めっちゃ映ってるもん。もう30メーターまで。あったのにな今。ちゃんとしたタックルがあれば。タチウオの敵やろな。ハマチやろ多分。もう駆け上がり終わってこう駆け下がっていってる今。
大悟君ベロか。めっちゃ揺れるやんけ。時間かかる。あ、ちょっと。はい。ちっちゃいやん。ああ、危ない。こするこする。こするって。座っときって。ああ、竿の上座ったらあかん。どっちやねん。はい座れ言うたりって。座るな言うたりな。逃げるやん。逃げたし。はいって。何ハマチ？アマチュアマチ。ちっちゃい。俺もハマチやったと思うわ。さなんでもいいっあ早く戻ろうぜ。炊き上がりへ。もうちょいもうちょいもうちょい。負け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 見えた見えた見よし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 。おええ方ええ方。えた。よっしゃー。ええ方ええ方。僕の高めやろってそうだね。さあ落とすなよ。じゃあ行こうか。炊き上がり再び。